次からはくしゃみだよ、くしゃみだよ。間に合うたどー。間に合うた。お水飲む。ミュートするよ。だって、ミュートしなかったらチョキチョキ切り出されちゃうもん。YouTube に。珍しいことでもなかろうに、チョマのくしゃみって、X とか YouTube でチョキチョキするでしょだからムートした。